をシェアしてね。ワン、ツー、ワン。まあ、生徒会にそのような方が。夢見て夢見。2年生で役職は候補。YouTube の動画も300万再生。メジャーデビューしたら大ヒット確実って言われてる。こんな風にたまに学内ライブが開かれるんだけど、ファンクラブ会員でないとまずチケットが取れないくらい人気でさ。私がゆめこちゃんとやるよ。せっかくならド派手にやりたいよね。いつもながら素晴らしいライブでした。いらっしゃい。私夢見て夢見アイドルやってます。ライブに来てくれたことあるよね。去年の学園祭ライブ3 days の2日目。え、よく覚えてますね。ずいぶん前のことなのに。ファンの子の名前と顔は全部覚えてるよ。アイドルとして当然だよ。それでトゥルルルルトゥルルルルトゥルルトゥルルルルトゥルルルルトゥルル。楽しみだわ。ゆめこちゃんには人生をかけてもらうよ。夢見てさんはファンが嫌いなんでしょう。ではこれは何でしょう。ちょっと読んでみましょう。最近は勉強が忙しいんだけど、ゆめみちゃんが頑張っている姿を見てると。もういい。ゆめみ、あんたの言う通りよ。だったら何言っても、ライブで踊り狂ってるのは何なわけ。踊ってる暇あったら私の歌聞けよ。なんでお前らが一番汗かいてんだよ。そのハセマミーの手で握手求めてくんな気持ち悪いんだよ。アイドルも大変なんですね。ごめんなさい、本当にごめんなさい。私のせいで夢見の、私たちの夢が。上等だよ上等。ジャブミユメコは私を舐めたこと絶対に後悔させてやる。本気を出せばお前ごとき素人には万に一つも負けねえんだよ。よくも私の夢に舐めた真似してくれたな。散々枕をさせた挙句、最後には裏びれ送りにしてやるよ。私の清廉性を強調する礎となる。お前の人生最後の一滴まで絞り尽くしてやる。完璧。ここから確実に私の2連勝。なぜなら私はファンクラブメンバーの誕生日を全て覚えている。絶対に間違えない。このためにチケットを高騰させ、観客をファンクラブメンバーに限定した。生徒会役員たちの誕生日も把握している。お前の負けだ、チャバミユメコ。魂を